かったです。でもちょっとメンバーの思いですけどね、ぜひ頑張るそうです。よろしくお願いします。
Thank you.
秋の山唄、宮城県の民謡から。この歌はですね、1880年から1960年頃には草刈り歌としてですね、呼ばれて山人口を、この歌もね、昭和17、18年頃に秋の山唄と改名されましたよね。どうしました？大丈夫です。あ、準備できます。はい、いきます。はい、それでは秋の山唄、豊間会会主、後藤義人さんに歌っていただきます。どうぞ。意味があるそうで、そうすると名前はさんじゃなくておてもか、てもですね、名前がおてもおてもかてもそれではですね、楽しい歌と踊りをお楽しみいただきたいと思います。おてもやん、熊本県の民謡から。歌は秀網会の会主の藤本秀網さん、踊りは8週間に会主、坂東秀さんです。どうぞ。
Thank you.
忘れることもありますので気をつけてください。続きまして佐野さぶし、はい、上二の頃にできたさっさぶしに下田の通りを寄宿主要の歌詞を入れてですね替え歌にしたものです。しっとりとした歯歌の曲です。歌は8周回回収藤本宗八さんです。どうぞ。Thank you.
ありがとうございます。歌は新兄弟の会社の皆さん、笹本久丸さんでした。続きまして、白鷺三味線。この歌はですね、松竹映画八州遊戯王伝白鷺三味線の主題歌としてですね、高田光希さんが歌いました。作詞が西条八十、作曲が上原玄徳。歌は秀巻会会衆藤本秀巻さんです。どうぞ。ありがとうございました。